特集です。コロナの影響で中止となった第59回愛媛マラソン、本来であれば昨日午前10時に号砲が鳴るはずでした。チャンネル4ではそのスタート時間に合わせてメイン会場の堀の内で取材。大会はなくなりましたが、皆さんの熱い思いはそこにありました。昨日、本来であれば1万人のランナーで埋め尽くされているはずだったメイン会場の堀の内。心に穴が開いとったんですけど、どこが本当のスタートやったかなと思って、病気はちょっと無眼で。それぞれの思いを胸に、みんなの愛媛マラソンスタートです。愛媛マラソン本当だったら開催日だったの、あ、今日やったんやな。最初に出会ったのは松山北高校のハンドボール部。参加予定だったのでボランティアで。どんなことする予定だったんですか。多分交通整理とかですか。いつもと同じようで少しだけ違う堀の内の景色。仲間内で仮想愛媛マラソンをやってます。マスクもしてしっかり、はい、感染対策して走ろうと思います。午前10時の本来のスタート時間に合わせて少しずつランナーの姿が。5回エントリーしてですね、初めて正規で通りました。それまでは医療車枠、救護枠って言ってそこの救護の方で走ってたんですけど、ランナーの救命を行う救護ランナーとして参加してきた外科医の男性。手術やリハビリを頑張る子どもたちを見て、自分も何かに挑戦したいとマラソンを始めました。頑張れ頑張れって言ってくださいますので、逆に自分が救護されているような気分にもなります。非常にまあいい大会だと思いますので。走ります。走りますよ、見ての通りですよ。本番さながらの衣装を着た馬娘たちが登場。ベストは2時間46で、愛媛本来やったら22回目だったんですよ、今年で。バチバチに、はい、膝痛やいろんな関節痛と戦いながら。全国のマラソン大会をコスプレで走っています。ちょっといろいろあって、絶対走りたかったんですけど、中止になってしまって。どうしても走りたい理由があったという松山市の男性。病気はちょっと無眼で、ちょっと母親が入院してて、元気湧けてあげられるかなと思ってっていうんで、絶対走りたかったっていうのがありましたね。よく練習頑張ってたんで、はい、頑張ってほしいなと思います。途中からちょっとだけ走ります、一緒に。スタート付近をうろうろする女性の姿が。はい、10時にスタートします。どこが本当のスタートやったかなと思って。毎朝5時からランニングをする公務員の女性。あら、何の設定になったんやろこれ。若干のトラブルもありつつ。じゃあ行ってきます。気をつけて。はい。10時1分42キロの旅路がスタートです。正午前、愛媛マラソン唯一の折り返し地点。折り返しですね。折り返し分からなくて、全然どこが折り返しか。ずっと走ってきたんですか。あ、そうで
そうです。まだ出たことがなかったんだけど、もうなんかすごくおもてなしがいいよって聞いていたので、楽しみにします。ちょっと残念だったけど、来年は楽しみにします。さらに、マラソンコース30キロ手前のいちご農園。農園の代表、安田さんは、毎年ボランティアでランナーたちに 42.195 キロのいちごを振る舞っていました。今年もいちごの準備を進めてきましたが、中止に。そこで、自主的に走るランナーたちに、自分で摘んで食べてもらうことにしました。これがいいかな。これ。いただきます。還暦を機にフルマラソンを始めた登米町の女性。甘いです。みかんだらけで。今日は20個やけど、今日走るんやったら67個つけるはずやったんですよ。みきゃんを走るつもりやね。年齢の数ほど重いんですよこれが。でもみんなが私見て笑ってくれはるから、ちょっとしんどいのが取れるかなと思って。コロナ禍でランナー仲間と直接会うことの大切さをかみしめます。どうしてももう2年間会えなかったから、会いたいな言って来ました。ほらね。すごいですね、仲間が。そうなんですよ、仲間がね増えるんですよ。すごい。お疲れ。つながってランナーと私、だってこういったねいちごとかね、そんなん食べてもらうことが嬉しいから、また来年もやりますよ。はい。来年を楽しみに。来年を楽しみに。ショコタンバーバとイーチョンです。はい、娘と息子です。ご家族でも。はい。堀之内にはコースを走り終えた愛媛マラソン19回大会連続出場の新藤翔子さんの姿が。1年に1回しかフルマラソンを走らないんで、自分がどれくらい落ちたか知るのもこの大会なんで、なくてどのくらい老化してるかわからないんで。やる老化力も右肩下がりみたいな感じ。走る理由、私はもう止まったら死ぬけどな。家族で目指す一年に一度の舞台。失礼しました。本当に失礼しました。本当に回らない。走れてないで。走れてないで。ここよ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 。はい、よく帰りました。最後もう走れてなかったですか。走れてないです。初めて出る予定でした。中止って聞いた時はどうだったんですか。9割ホッとしましたけど。初めて出走予定だった女性に。26回大会からですんで、まあ30何回ですか。63歳の元トライアスロン選手。なぜ走られるんだ。いや、まあ、まあ意味はないですよね。ただもう走りたいだけっていうふうにいろいろ考えてたら、そうなりますよね。スタート地点で出会った女性も無事フィニッシュ。どうやったんですか42キロ。いや、もう普通に楽しく走ってました。休憩しながら。最後に出会ったのは仲良く手をつないで走る2人。フィニッシュでは盛大なお祝いが。なんとか走り切れました。足がつったんですけど。どうでしたかこの42キロ。過酷ですね。途中で足がつった。
初めてのマラソンを完走した建築コンサルタントの男性。嫁が今日は給水で手伝ってくれてですね、途中自転車で20キロ走って、はい、付き合ってくれました。で、友達が途中から応援に駆けつけました。はい、2022年1月30日、皆さんの心にそれぞれの愛媛マラソンの火が灯っていました。